フーディーズってパーカーって言わない？フーディーなんだって。今洋服片してたら自分がパーカーがやっぱすごい好きで、すごいいっぱいあるなと思って、改めてね調べたのかな。もうそしたらパーカーじゃなくてフーディーと呼ぶらしいと、今は。へー。で改めてね、すっごいあるのフーディーが。でもこういう、なんていうの、こういうフーディースウェットな感じと、そうじゃないのもあるじゃん。ブルゾンみたいなのにフーディーがついてるって、これがフーディーなの？そういうのも合わせたら、でこういうスウェットみたいなのだけでもざっとまとめてあるんだけど、でもかけてハンガーにかけとくのに、こことかにすごいハンガー跡がついちゃうから、こうやってやってんのわけ腕をこういう風にやってかけてんの、重みがいかない。そうするといいんだって。そうすると熱くなるのよ、1個かけとくの。普通のものかけるよりもすごいこう分厚くなっていくんだけど、ざっと今そこのフーディーかかってるのでもまあ30ぐらいはあって、それで、まあ、YouTube だ、こりゃフーディーズだと思ったの。もう今年も終わるでしょ。近くはフィッシャーズだよね。そうですね。うん、頭は何をしてたんだろう。1月とかアノニマス、あー潜入しました。連続ドラマだ、アノニマスだ。それであそこのアノニマスのセットにみんな来て、あーシンゴチンとバンジョーさんだ。あれとてもいい出来だと思うんだけど、ああバンジョーさんとね、で合成みたいになってんだよ。遊びの域を超えてるぜ。去年から撮ってたんだね、きっとね。2020年の暮れから撮影をしてたんじゃないかな。でその後すぐにシンゴカトリのチャンネルでアノニマスのミュージックビデオ。それいつ頃なの？それが1月ですね。面白かった。なんかさ、ミュージックビデオいつもうちらで作るおわさびじゃない感じのさやつをさ撮るって言ってさ、アノニマスだ、本物のミュージックビデオだって打ち合わせをこう進めていくわけ。それこれを、YouTube にアップする日をいついつで、はい、で YouTube の方のチャンネルで、はい、そのチャンネルはどこの YouTube のチャンネルなんですかね。なんかレコード会社、まあ、とかなんかわかんないけど、アノニマスのなんですかって、いや自分の香取さんのチャンネル。わかりましたちょっと待ってよと、あそうみたいな、いやいいんだけどね、いいんだけどなんていうの、近所の遊び場じゃんそこに急に本物に土足で入られるみたいな感じのさ嬉しいし、いいんだけどびっくりしたよね、ちょっとね。ねびっくりしました。個人の遊んでるこういうチャンネルもあるけど、レーベルのレコード会社のそのアーティストのチャンネルとかがあるよね。そうそうそう、だから僕もそんな感じに思ってた、言ったよねそれもね、みんなに。それでミュージックビデオ作るんだって。そうなんですか。でここに公開するんだってって言った、あここみたいな、はい。その後ビズビズで山本浩二さんと打ち上げです。ビズビズパフェの山本さんのゲストはいつですか？3月15日公開。もう結構経つんだ。はい、なんかさ皆さん遊び来てくれたりするし、もっといろんな人とも遊びたいけど、1年に1度来てもらったとしてもさ、
10回遊べるって10年ってことなんだよ。大変よ。だからさ、いっぱい遊ぼうよねえ。もうだってもこちゃんだって、おっさん去年の9月です。今年？いや、去年です。去年？はい。もうだから1年過ぎちゃったんだよね。まあ経ってますね。ほら、もうやばいよ。みんなさ、フードかぶって遊びに来てもらってお話ししようよ。でもあんまり遊んだことないんだよね。ヒカキン、もこちゃん、それこそもうすぐもこちゃんとかやの。山本さん、フィッシャーズ。 YouTuber 草薙はないです。まだないの？はい、ないですね。草薙さんの方に出たことはありますけど、僕が始める前だよね。そうです。え、だってもう YouTube 始めて3年とかでしょ。はい。ないの？ないです。やばいって。ほら、10回遊ぶのに10年かかっちゃうんだからさ。来年は、2022年は絶対に遊ぼう。 YouTuber 草薙にも遊びに来てもらうし、うちにも遊びに行かせてもらおうよ。あとヒカキンさんも会いたいし、またフィッシャーズは一番遊べてる感じするよね。だからそうですね、お家にも行かせてもらってるし、そうです。この間一緒にかくれんぼしたりとか、はい、いいよ。はじめ社長、社長と遊びたいんだよ、はい、一番見てる YouTuber だから会えたら嬉しい。もうだってはじめ社長もヒカキンに続けと1000万人行ったか行くかとかでしょ。もう行ってる、もしかしたら行ってるかもしれない。4月に、明治座に舞台裏行かせていただきました。そうだ、明治座やったんだ。楽しかったな。大変だったけど、大変は大変だった。なんか久々にあんな風に体を動かして歌を歌って踊りを踊って楽しかったけど、やっぱりね、後半の方はやっぱり久々で大変な部分もあったけど、まあ今だからこうやって言ってるけども、とにかく楽しかったしね、幸せな時間だったな。嬉しかった、みんなと。だって毎日会えるんだよ。毎日みんなと会えて、やっぱりマスクしてて顔が見えない部分もあったり、声を上げられないところもあったりしたけど、なんかルールがあってくれればそれを守りながらでもね、会いたいですよ、みんなと。ちょっとずつでもね、ちょっとずつでもより多く、あの時間はもっともっと一緒に楽しみたいね。潜入したんだ、ビズビズパフェだ。ビズビズパフェもさ、なんていうの、なんか最近今日古い言葉が出てくるね。今言おうと思ったのは、ビズビズパフェも肝入りの企画みたいな、気合入ったみたいなことでしょ、はい、言いますね。どうしたの、なんか普段使わない、使ったことない、初めてのそういう古い言葉が、何かが入っているんじゃない、古い何かが。6月29日に、ヤンチェ運転バールの新店舗を見に行きました。そっか、ヤンチェの移転、丸の内の移転で、スケさんと一緒に工事する前とかに見に行ったりして、前の店舗を記念に残したり。これは本当に素晴らしい YouTube の使い方だよね。インスタとかもそうなんだけど、自分を振り返るにはそこに思い出アルバムのようにさ、何月何をしたとか残ってたりするしさ、 YouTube もさ、それこそ自分たちが作ったこのお店、まあ移転だけど、ここはもうさよならだねって言った時によくこうビデオ撮ったりするじゃん。それをさ YouTube に残していけるってすごいよね。嬉しい移転ですよね。丸の内、 EXIT の2人とかも遊びたいね。ぜひ。そうですね、やってるもんね。やってます。そうですね、凛太郎1人のとか2人のチャンネルもあるよね、確かね。はい、お二人ともそれぞれの1人ずつのも、1人ずつのも、はい、金地もある。金地さんも持ってますね。キャイン、まずい、なんでだろうな。キャインの YouTube を Twitter とかで上がってくるの一度も見たことない。なんか逆にもうちょっと見そうになると、俺は一度も見ない、見てないんだみたいな、わけわからないブレーキが。見よう。そんでキャインのところにも遊びに行きたいし。なんかでもキャインちょっと変、 YouTube で会うの変、なんでだろう、親戚ぐらいな感じ。EXIT 遊ぼうよとかって
全然いいんだけど、山本さんもまだ、まあ大丈夫だった。でもまあちょっとそのニュアンスはあったな。キャインは本当にだからテレビをもう一緒にがっつり何年何十年もやったから、なんか親戚の兄ちゃんたちって感じで、この撮影とかやってんところあんま見てほしくないちょっとそろそろはー。胸の中にビズビズパフェ。うわいい音。1年間お疲れ様でした。お疲れ様でした。今年も頑張ったな。後半ね、でもね、 YouTubeあんまりね、遊び込めなかった。本気の仕事が入っちゃったパラリンピックだ。そうです、そうです。それと、カツケン今年一番大変だったやつそれは、あなたたち大変だったでも本家マツケンさんもなんかモーシャルに登場したりさ、いろんなところでサンバしてるね。いつでも呼んでくれたらね。ちょっと行きますよ。大変だったんだよ。どうなったんだっけ？最初さ、どうしようかっつって、どっかのホールを借りようかみたいなことになったんだよね。はい、ステージの感じを同じカット割りにしようって。だけど、これは無理なんじゃない？あれは良かったよね。ナイスアイディアのミニチュアの模型を作ったそうです。松平さんのマツケンさんの本当のミュージックビデオの中のセットと同じような模型を作ってそれを撮ったところに僕を合成するっていう。で、もう丸一日ですよね、はい、もうずっといろんなカット撮って、はい、そしたらちょっと最後も何時くらいだった？あれはもう2時とかじゃないですか。結構ね、はい、てっぺん24時を、はい、針のてっぺんをもう声かけてるところで、みんなの雲行きが顔色がさすがに分かりますよ。そう空気だけでも察する。何が起きたのか。全部じゃなかったのね、はい、1台のカメラのデータが飛んだんだよねその1日撮った1方向全部ぐらい。そうです。まあでも編集してみたら、うん、なんとかバレないようにはしてたつもりだったみんなこの椅子ぐらいの顔の色になって急に下を向いて。よくあることではないけど、なくはないことなんだってね。そうです、ね、そういうね、今の時代はテープと違って、テープと違うからデータ、その、はい、何かがスポンッと消えちゃうみたいな。まああの時はそうでした。特にカメラを倒したわけでもなく。そうなんね。本当にラスト3カットとかだったんですよ。その時にそれが発覚したんだ。まあ、その瞬間に機材トラブルが出て、うん、いろいろ確認したらっていう感じでした、ね、でもさ、偉いなと思って、すごいなと思って。あの時
もう最初にもう一度全部朝からやってきたやつを今からやっていいですか的な、はい、言いました。自分言ったのよ。あれ言えないよ。言えない。ワンカットツーカットじゃないからさ、10時間ぐらい、時間分を夜中の24時回って、今からもう一度全部やらさせてもらって、これ今からやったらもう明日の昼とかになるの。僕の問題だけじゃなくて、このみんなこれ無理じゃないかって、どの部分のカメラなのかとか確認して、もうこれでなんとかいけると、なんとかできるよ。できたね。できました。できました。だ結局撮り直してないけど、本当は欲しいカットのカメラがないところとかは反転したりしたの。いや反転もしてないです。でもほとんど気にならないけど。そうですね、大体本当のやつともし並べてみたら、そうです、ちょっとカクッと違うところとかがある。この正面のカメラとこっちのカメラとこっちのカメラとかをいっぺんに用意した後で3台4台全部回したんだよね。そうです。それのこっちのカメラがずっと撮ってたやつがポンってなくなってるから、こっちの角度はないんだね。そうです、そうです。本当はこっちのカットなのに正面の絵を使ってるとか。そうですね。いやびっくりしたよね。いやでもみんないっぱい見てくれて嬉しいよね。ずっと好きですよね、あのパロディ感は。原点はでもトンネルズなんですよ。ノリさんとタカさんがマイケルのバットとかを番組でこうフルカンコピみたいなのとかを子供の頃見てるんだよ。それがもうワクワクが、もうまたやりたいね。はい、こわばってる顔が飛ばないから。そうそう。8月9月で、すぐに、うん、郷ひろみさんです。郷さん、それもだからもういわゆる完コピみたいな。そうです。動きとかも、はい、うん、やらさせてもらって、もう郷さんのパワフルな歌に、あとかっこいいんだよな、やっぱ郷さんももちろんだけど、曲もさ言ってたよね、あの時にこういう曲が必要だと。このパワー改めてこうやって何度もその歌わせてもらうために何度も聴いたり歌ってみるとさ、こういう曲ないよねっつって、ガガガーンイエクセーみたいなのってあんまないよね。郷さんがね見てくださったみたいです。あ、こう人づてにね連絡をいただいて、とても喜んでくれて何度も見てくださったようで、コンサートでも言ってくれたのかな、なんだっけな、僕は本物のゴーです、カトリー君じゃないよみたいな感じのこととかも言ってくださってくれたり、本当温かいお言葉をたくさんいただけて、ね、まさかこの YouTube の場所から歌わせてもらって歌ってみたから、ご本人とからの言葉をもらって僕も返させてもらって、またその後もね直接の連絡ではないんだけどね、声を戻してくれて嬉しかったね。だからやっぱりこのアイドルとして、いつまでもアイドルとしてって言ってるけど、やっぱりこの体のメンテナンスから含めて、いつでもあんな風にこうパワフルに歌えたり戻れたりって、やっぱり郷さんがすごいなと、自分もこう憧れとして、自分が郷さんぐらいの年齢になった時にとかって考える人があまりいなかったけど、そういう感じで自分も気を引き締めていこうって、明日から引き締めていこうって言って、今日は食べようって食べて今日は飲もうと、でまた次の日、よしもう今日がもうパーティーだと、今日は食べるだけ食べて明日からもう体も引き締めていこうって毎日そうやって思ってるよね。郷さんありがとうございます。郷さん遊びに来てくれ。
フードかぶってね、フーディーズ一緒にこれでお話見たいですね。え、ゴーさんゲームやるかな。リトカの部屋、リトカの部屋にゴーさんと二人、黄色い帽子。次がしりしりダンスです。おー、しりしりダンスはマツケンサンバの日に撮ったんだよね。間に頭だっけ。頭です。同じ時に撮ってたよね。でもワンカメのワンカットみたいな。そうです。もう正面から。はい。しりしりはさ、後ろの絵を作ってくれた人よかったね。僕のアートと組み合わせてめちゃくちゃ悩んでました。ありがたい。ね、フーディー好き？あんま着ないね。そうっすね、あんま着てないかもしれない。これはね、もう最高のフーディーなんですよ、僕の中で。なんだけど今日着てみたらちょっと伸びすぎてて、ここがね、着すぎてるね。本当はストールとかをここに入れたい感じ。はい。ちなみにフーディーとパーカーの違いなんですけど、パーカーはフード付きの防寒具、上物的な感じだ。そうです、そうです。で、フーディーはスウェット地の、今慎吾さんが着ているみたいなことを言うらしいです。海外だと相場枯れてるらしい。じゃあもともとっていうか、パーカーパーカーって言ってたのがちょっと本来の英語とはずれていたのかな。そうみたいですよ。海外で言うと違う防寒具の方に案内する。こっからですと、まあ、私物でスケボーか。そうです。10月27日にルイ・ヴィトンのスケボー持ってきた、その前にグッチのスケボーも一回持ってきた、スケボー行きたいね。来年スケボー本当にやろうよって。そんなやらないけど。そんなやらない。まずなんかショップに行きたいし、でどっか滑るとか。次がフィッシャーズさんですね。かくれんぼだ。こっちはリアル3分クッキーですね。もうリアル3分かなりやったね。そうです。結構いろんなことやれたね。ちなみに、今日のこの動画も含めて、今年は何本出したと思いますか？わかんないけど、50。もっと。そんなんじゃ足りないぐらい。え？どんなの？いいですか？81本です。嘘。すごいじゃん。え？だって、なんとなく週1の感じだとして、その4、超 YouTube やってる人。後半がね、ほんとね、他の本当の仕事の方ばっかりちゃんとやってたからね。だって2ヶ月ぐらい会えなかったんでしょ。そうです、そうです。すごいね。ギリギリでした。ギリギリだった。ストックが。来年はね、外に行きたいよね。行きたいですね。行きたいです。ずっと行ってるんだもんね。リとかも言ってるけど、コメントに書いてあったよ、どっか。丸椅子はひどすぎるみたいな。そんな、そんな怒らなくてもと僕が思ったけど。ゲーミングチェアをさ、はい、買いに行こうよね。はい、あともう、慎吾ちゃんの部屋の、もうほんと、変えていこう。ダメだ、もう。ってばかりで、やらないにも程がある。いや、僕がなんですよ。僕がちゃんと自らこう動かないと、やっぱ僕の遊びにこうみんな付き合ってくれてるわけだから、ちゃんとこう先頭を切ってもっと遊び行こうぜってしないとさ、あのギシギシいうソファーで背景も何かも長さも足りてないようなカーテンと。すいません。すいませんって言わないで。そういうのも買い物も行きたいし、ロケ外で遊ぶってほとんどやったことないんだよね。ないです。この世界の状況もあるけどね。でもちょっとでも外に行けたり、
誰かと会えたり遊びに来てくれたりしたらいいね。この動画よかったらチャンネル登録急に高評価よろしくお願いします。また2022年もよろしく。乾杯。皆さんもよろしくお願いします。ビズビズパフェ。ツンツンってしてスンとしないでツンツンされてデレッてしたいから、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 ツンツントントントン、ほっぺにあなたの指ずれて私の瞳の中、ツンツンってしてスンとしないでツンツンされてデレッてしたいから、ツンツンってしてスンとしないでツンツンされてデレッてしたいから、ツンツントントントン、ほっぺにあなたの指ずれて私の鼻の穴にしょげて、あなたの胸の中に。